さん見た？この金牛の前で横山ちゃんの旦那にお会いしたんですけど。龍三さん？ええ。俺に会ったことは黙っててくれっておっしゃるんですよ。なんだか怖い目をしてとても酔っていらっしゃるようなんですけど。こちらにお見えになりましたか？いいえ。横山町のおかみさんは？ええ、いますよ。兄さん、どうしたんです？お、お兄ちゃん、バカに気になったじゃねえか。ださいねえな、商売は。商売って気をつけなさいよ、あいつ。綱吉、後藤綱吉って男。兄さん、道の真ん中でそんな。なあ、お兄ちゃん。なあ、聞いておくれよ。ぬいこのやつ、どうしても別れてくれ。やぶから棒によ。どういうわけだって言ったら、身軽になって働きたい。なあに、左前になった亭主を捨てて、浮気をしようっていう算段なんだ。ねえ、兄さん。あ、危ないわよ。横山町のおかみさん、お呼びしましょうか。いいの、いいの。向こう行っててちょうだい。お客様。姉ちゃん、おれ、お前、ふんってこないか。姉さん、自分家じゃないんですよ。みっともない。あんたとは何ももう話すことありませんよ。話はきっぱりつけてきた。何が夫婦よ。あんたみたいにほらばっかり吹く人間つくづかあいつがつきちゃったよ。このホテルだってなんだって内情聞いてみればみんなつなぎちゃんのもんじゃないの。いいか、よしてよ。バカにするな。おい、つなぎちゃんだろ。おい、ごとつなぎちゃんだろ。おい、兄さん、いなんでんじゃ。いませんよ、つなぎちゃんは。つなぎちゃん、出会え。